ああそうですね、クッキーさんの思い出深き人たちが大勢いらっしゃるということで、はい、見えますかクッキーさん、大丈夫ですか、見えますか、なるべく開けようとしてるんですけど、ちょっとスペース的に限界があるのでどうですか、久しぶりにドラムの姿を見て。もう人気者だったんでしょ、クッキーさんって。 G、うん、G って呼ばれてる、ね、G? G だ、 G だ、 G だから G だから。最初にはヤマハのグランプリとか。そうですよね、ね、いや本当にあのあれですよね、あのそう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 、そう、あの猪木ボンバイですもんね。ああね、本当にあったか分かったりじゃん。いやいや、猪木桃屋ですよねとか。今ね、みんな同じぐらい酔っ払いな想定でしょ。ああ、そうか。そういうことなんですね。でもね、本当に12月ね、皆さんお忙しいと思うんですけど、今日は本当にたくさんお集まりいただきましてありがとうございます。ありがとうございます。一度は本当に張り切っておりますので、空回りするかもしれませんけど、どうぞ温かい目で見ていただいて、楽しい12月の、ね、年末の夜をさ、過ごしていただければと思います、よろしくお願いいたします。結構ね、皆さんの同年配だと思うので、そろそろね、親御さんのいろんなこととかね、自分と父や母親との、ね、関係性なんかを考える年頃ではなかろうかと思うんですけども、母親にね、やっぱ産んでくれたからありがとうという、ね、曲を作りました、ということで、ということで、ありがとうという曲を歌います。サードアルバムのタイトル曲なんですけども、サードアルバムってこれですかね。ああ、そうですね、はい、ああ、こんなところに CD が置いてあったんだね。ということで、いつものネタでございましたが、あ、そうそう、口角上げてね、笑いながらね、楽しんでくださいね、本当にね、ということで、ありがとうという曲やります。ありがとう、
ば「お母さんありがとう」